廿日市は従来からのね、花の、政教権利武士でしたかね。そういったこともあるし、それから、けん玉とか、世界に誇れるものがたくさんあって、それに関われる人がたくさんいるっていうこと、これが非常に大事なことだと思うんです。お互いがこのコミュニケーションできる、位置関係にあるっていう、友好関係を保てるっていうことも、しかも年配者からその若い人たちまで、横にもつながれるけど縦にもつながってるっていう、そういう、こう軸になれるような関係がね、縦軸横軸の関係が廿日市は作れるんじゃないかなと思ってますね。私は今廿日市に住んでるんですが、廿日市に住んでるっていうことがとっても居心地がいいですよね。東京で仕事をしても、また外国で仕事をしても、早く廿日市に戻りたいっていう気がします。やはり山があって、川があって、海があってっていう身近な環境があるっていうことが素晴らしいのかもしれないけれども、それから私のこれからの仕事なんですけれども、できるだけ廿日市のことを、その全国的にも私の立場でもっともっとインフォメーションできる機会を、例えばコンサートを作るとか、いろいろなイベントを作るとか、そういうことを通しながら紹介していきたいなと。そして廿日市に世界各国から、全国からもそうですけれども、その政教原理武士もそうだけど、見てほしいと思うし、それからけん玉にしても、ぜひ廿日市で体験してほしいと思うし、そういった廿日市から発信でき、そして廿日市から発信したものを受けたいろんな人たちが廿日市にまた来てほしいっていうかね、こんな素晴らしい環境のところはあまり世界的に珍しいと思います。こうエリアが広くないっていうことが逆に優位なんじゃないでしょうかね。廿日市が非常に大きな財産をたくさん持ってる、世界に誇れる都市にこれからどんどんなっていく、成長していく可能性が高いんじゃないかというふうに期待しています。